皆さんこんばんは。こんばんは。せーの、スーパーガールズです。連想クイズ。これから私が3つのヒントを出すので、その私が持っている動物を当ててください。うん、はい。負けないからね。いや負けないよ。勝てる勝てる。いやこれマジで簡単だから本当に、okay、もうめっちゃ簡単、もうね幼稚園でもできる、もうでそれ何も考えなくてもできる、うちもそれでは最初の問題いきます。ちょっと集中しよう。1中国、2白と黒、はいはい、パンダ、ピンポーン。いや分かってた、待って、めっちゃ幼稚園クイズでしょ、分かってたから、でも強がんなって。第2問。1、ジャンプ。2、オーストラリア。3、コアラ。違う。え？袋で子育て。うん？袋で子育て。あ、はい、カンガルー。ピンポーン。あれー。やったさー。全部動物？一応動物。あれれー。あれれー。え、2ポイントでね、もう一回。うん。いきまーす。1、木登りが得意。はいはい、読める。え、当たりー。では次いきます。はい、1、鮭。2、木彫り。はい、クマ。ピンポーン。北海道めちゃいるからさ。あ、そっか。鮭持ってるクマのさ、木彫りめっちゃ売ってんのよ、北海道。いきます。はい、1、草食動物。なにそれ。2、もこもこ。もこもこ、いっぱいいる、いっぱいいる。ちょっと待って、草食動物って何しか食べないってことでしょ。あ、それか。3、ジンギスカン。はい、牛。違うね。牛、ジンギスカン。ちょっとヤギ、ヤギ、ヤギ。違う。嘘でしょ。ジンギスカンめちゃくちゃ北海道有名なんよ。そうだよね。え、アルパカ。違う。やばい。ヤギって鳴くやつ。ヤギじゃん。いやいいとこ行ってるよ。そういう系、なんかモコモコだから。なんか向こうこっちゃう。確かに確かに。もう一個ヒントというと、アニメがあります。羊のショー。ピンポーン。うわ、似てる。でもこれは、いやいや、そんなこと言えないよね。めちゃくちゃトロ試合なんだ。嘘でしょ、本当に。もうジンギスカンで分かる。やばい、怒られる。はい、次行きます。1、ギャンブル。え、ギャンブルって何。2、足が速い。3、人参。キリン。あ、そう、ウサギ、ウサギ、ウサギ。ちょっと待って、ウサギどこがギャンブルなの。ウサギ違う。人参ってウサギかと思った。え、うちもウサギだと思ったから、ね、あ、言われたと思って、やばいやばいと思ったら足が速い。確かにウサギ速くない。人参って足がいなくない。違うよ。単純だな、足が速いチーターとか。あ、競馬みたいな。競馬じゃない。競馬じゃあるじゃん、馬競みたいな、なんかあるじゃんね。競馬だよ。動物の名前は牛。なんて言うの。ポニー。ポニー。馬。そう。へえ。それでは続いていきましょう。1、砂漠。なんか勝ったよね、うちよね、うん、イエーイ、ウィーン。じゃあ、ヤクダでした。逃げはしないの、うちは。じゃあ第8問。1、寒さに強い。これうち強いんじゃない。うん。2、立派な角。はい、トナカイ。正解。イエーイ。さっき言ったからね、トナカイ、うん、角だ。どうぞ進めてください。はい、第9問。1、世界最大の鳥。2、卵が大きい。はいはいはい、これどれ。だからなんかさっきみたいなセンスみたいな。そうそうそう、あの目いっぱいついてるやつ。うん、アヒル。違う、アヒルちっちゃい、ちっちゃい、めっちゃちっちゃい。これね、これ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 。ニワトリ。めっちゃちっちゃくない。クジャク、クジャク、クジャク。うん、違う。え、嘘、3いったっけ。3、うん、言ってないか。3、
足が速い。また、また足が速いな。チート。チート。鳥。カラス、カラス。ちっちゃい。もっとでかい。フラミンゴ。違う。あいつ走ってる。さっきからちっちゃいのよ。え？わからない。そんなでかい鳥見たことないよね。いや、いるよ。だって動物園にいます。卵が大きいんだよ。卵なんて知らないよね。そうだよね。ゆで卵。違う違う違う待って。鶏や。違う。さっきコンビニで見たから言っちゃう。かわいそう。多分こんぐらいあるよね多分。え、そえ見たことないそんな。あったことない。なんか最近そう。クジラ。わかんない。クジャクが頭から抜けなすぎてる。クじゃない。じゃあ最初の柱文字は？それ言ったら終わる。四文字。ちっちゃい文字を入れて四文字。わからん。ちっちゃい文字を入れてよ。ちっちゃいよ。ちっちゃいよ。わかる？全然わかんない。もう本当にクジャクしか出てこない今の中。私これ答え見なくてもすぐわかった。なんか最近さ、その卵 YouTuber って方で使ってる方いるかも、料理とか。待って待って待って。見たかも、見た。え、あのさ、ハンマーで割るやつだよね。ハンマーで割ってるかも。え、あのさ、なんかディズニーシーのさ、シンデレラバットのさ、こうあるよね、こういうの。あるかも、その鳥かどうかは覚えてないけど。え、これだよね。割ってるなんだよね。そう、割ってる卵だよね。割らないとさ、硬くて開けらないみたいな。これじゃいけないやつだよね。かもしれない。なんだっけ？全然でかいよ。こんぐらいあるよ。全然鳥が思い出せないよ。うっそ。めちゃめちゃちっちゃい。こんなんなんだけど。ね、見たでしょ。わかんないよ。イチョウ？ちょっと真似してみて、その鳥の。いいとこ言ってる。イチョウ？イチョウじゃないよ。イチョウって葉っぱだよ。イチョウじゃない。オチョウ？いい感じ、いい感じ。イチョウ？違うよね。イチョウ？鳥でいないから。なんか鳥っぽくないのかもしれない。ミチョウ？トリッピー。あの、ガチョウ？違う。ダチョウ？ガチョウはちっちゃいじゃん、もう。ダチョウ。正解。お前ありがとう。ね、本当にありがとう。めちゃくちゃいいとこまで行ってんのにさ、いいとこ取られてるよ。そう、全部うちがさ、腸まで引っ張ってさ。ダダチョウでした。よかったわ。だってね、最後の問題さ、ちょっと。いやだ、ダメ。ちゃんとやだ。勝ちないんだけど、今のところ。じゃんけんで決めよう。最初うちが勝ったらね、最初はグー、チョキ、パイ。勝った。3点で。3点で。最初問題3点で。じゃあ3点入れます。第10問。1、鋭い爪。はい。はい。タカ。違う。あ、いや、これむずいかも。2、長い舌。長い舌？ 3、アリが大好物。はぁ、そんなん知らんし。え、待って待って。図鑑読んでる人しかわからんやろ。え、ブラッシュアップライフ出てきた？出てきてるわ。え、アリかい。ピンポン。いやアリでそれしか出てこんくなった。アリ、アリ。というわけで、何だ、何ポイント？え、どこに何ポイント？ちょっと、え、これ最初にどっちが取ってくれる？最初は彼だよね。うん。最初は2問目？ 1 問目。パンダ？うん、パンダ。で、頑張る。頑張る。え、これ何だっけ？3個。え、これやったのね？やった、やった。これさ、キノコ類が得意で、あげてた。え、待って、1日目。で、これ2。え、これ1日目。2日目。え、これ、これはさかりんじゃん。うん。で、これもかりんじゃん。で、これうちじゃん。寒さについてこれうちじゃん。やばいやばい。鳥が、これ彼じゃん。ガチョウのやつ？うん。で、これがうち3点だから。おーい！ 7回 ?5。で、最初！というわけで、ひなたさんの勝利！え、でもこれさ、7対5。ってことはさ、うん、え結果どう本当は同点だったってことだよね。そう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 。じゃあズルしたんだよ。ズルじゃないよね。じゃんけんに負けていたら同点という結果になってたんです。あ、そうなの？ということで2人とも同レベルってことですね。勝ったの一応。幼稚園。いやちょっとダチョウはねもちろん早く出てきてほしかったですけど。いや難すぎでしょあれ。難しかった。めっちゃ難かった。鬼むずだったよね。最初はめっちゃ簡単だったよね。うん、だんだんね。どうしたの？難易度高い。それでは以上、スーパーガールズでした。バイバーイ。